周年ですね。その前のですね、映画教室大賞に行った曲なんですけど、僕は昔の名の式でタイヤだったですね、江沢家、僕の絵が、ちょっと書かれたんですけど、江沢さんが、いないんですけど、まあ、今ちょっと名の式っていうとちょっとあまりにもちょっと福井では関係なんだけどさ、福井君もあるでしょ、はい、名の式さん、名の式さん、名の式さん、本人はまた別ですね、はい、まあ、名の式さんとは何件かあると思うんですけど、本人に、質問してまで言って、あとは分けるんじゃないかと、中村さん、ちょっと補足でいいですか。ごめんなさい、これ名の式問屋って書いてますね。これ問屋って正確に読むんですけども、この問屋というのはその昔伝馬制って引かれてね、道中のそのここに、役所が、役所っていうか、例えば人足とか馬とかそういうものをね、あてがう場所だったんですね。で、各大名行列が来ると、そこでここで草加から来ますとね、草加の人足や馬が返してくるんですね。で、ここで新しく、馬や人足をつないで春日部宿まで行ってまた戻ってくると、そういういろんな草加やなんかをやってた場所を問屋って言うんですね。問屋場って言ってますよね。これが江沢家が、今中村さんがおっしゃったように名主の、江沢家が受け負ってたと、場所を提供してたということですね。積み立て場とも言いますけどね、まあ、そういう馬や人足を積み立てるっていう言葉がありますけどね。だからそこの人足や馬はよくスケモーっていう言葉がありますけど、この周りの村からみんなかき集めるわけですね。そうすると税金やなんかは免除するとかいう特典はもちろん与えないとね、こんなねやってらんないですよね。Thank you.